やっと話がつながったわ。何の話だ、ロビンちゃん。ワッフルドを研究する学者の手記を思い出したのだけど、アディオの一族とおぼしき記述があった。思い返せばワッフルドの歴史と重なる部分も多かった。なんて書いてあったんだ。差別や迫害を受けていること、海軍の追跡から逃れていること、そして彼らの故郷はこのワッフルドであることなど。リムの話と一致するわね。その人たちは今どこにいるの。それが一人残らずに海軍によって逮捕され処刑されたと。よし。それじゃあ、あいつがワッフルドに迎えようとしていた仲間ってのは一体誰なんだよ。そうね、もう誰もいないことになる。じゃあ仲間を呼んで一緒に暮らすって話は嘘なのか。それならなぜ嘘をついたの。なぜか仲間のために海軍に復讐するつもりなの。でもそれ、リムは関係ないじゃない。どうする、ルフィ。アディオに会いに行く。俺たちに嘘ついてんのか敵なのか考えたって答えは出ねえからな。そうだな。俺はリムを諦めねえ。待ってろよアディオ、本当のことを話してもらうからな。見えてるかよ、ポロロッカ。俺たちがあれほど苦しめられた海軍が、この残念。まあ、本当ならこの力で裏切り者のお前を殺して、死んだ仲間たちへの手向けにすべきなんだろう。今は予定通り、この世界を作り直し、俺たち一族の呪われた運命に決着をつけるだけだ。待てよ、アディオ。お前なんか知ってんだろ、教えろ。本当にしつこいな、ルフィ。お前に撃たれたリムはこんな箱になっちまった。それはリムなのか。まあ、今となってはどうでもいいがな。どうでもいいだと。お前が何を吹き込まれたかは知らねえが、俺には邪魔だっただけだ。リムはお前のこと家族だって言ってたぞ。あいつは家族なんかじゃねえ。俺の本当の家族は全て死んだよ。リム、そいつは俺が神の息吹に至るまでの単なる駒だ。
駒だと。お前らがこの島で暴れてくれたおかげで俺は神の息吹を手に入れることができた。そういう意味じゃリムもお前らも少しは俺の役に立ったな。だがここからは俺だけでいい。誰もいらねえ。俺が一人だからできることだ。俺はこの世界を壊し正しい世界に作り直す。それを邪魔する者は全て排除する。麦わらのルフィ、お前もお前の仲間もだ。リムとの約束だ。俺はお前を一人にしねえ。ぶっ飛ばして目覚ましてやる。無駄だぜルフィ、俺はもう止められねえ。竜巻まで出てきたみてえだな。しかも竜巻の摩擦で。私雷には強いんですが、強風だと吹き飛ばされちゃいそうです。みんな、いけるよな。ギアフォース、ゴムゴムのキングコンゼルか。どうした海賊ども、その程度の力もっと本逃がさねえ。凍える剣、勝つとご覧。かすりを吹雪蹴り。必殺ミドドクロ爆発だ。三刀流黒上大達の。スネークマンゴムゴムのキングコブラ。ちょっと、私にも海賊の意地がある。かすりを吹雪蹴り。させていただきます。かすりを吹むきの蹴り。これまだ手消えてもらう。三刀流黒上大達の。動けねえ。なぜだ神の息吹よ。なぜ攻撃をしない。何かが邪魔をしているのか。シャッター。私にも海賊の意地がある。ソウルストリート。グランデ。いけるか。ギア。スネークマンゴムゴムのキングコブラ。よ
く三刀流黒上大竜トップグリーンの多彩性見せてや必殺ヒロトリボシお前ら本当にすごいな。私にも海賊の意志がある。ぶっ飛ばしてやる。これ式ついに自分の意志で動き出しやがったか。長い拘束から解放されて力を抑えられなくなってる。いいだろう。思うがままに暴れるがいい。世界の終わりは今思いがけずに始まった。自ら動き始めた神の息吹は全ての大地を焼き尽くすだろう。どうだ麦わらのルフィ、お前が信じる仲間や絆でこの力を止められるか。うるせえ、こんな魚なんか叩き潰してやる。なんだよお前、怒ってんのか。何やらお魚さんの様子が変わりましたね。何、あれはバルジュ、アニャ、神の一行くぞ。おう、援護はまっこのまま戻る。火炎ピストル無機や。ウソップ、そっちに。お準備 OK だ。行くぞ、ゾロ。えトロコクテイソやる。
三刀流奥義一大三千大戦トップグリーンの多彩性見せてやる。殻にこもあれを打ち、くそ、体が熱い。三刀流黒上大雑魔相手が強そうだからって逃げ出すわけにはいかねえ。悪い、助け。こんなものはつばつけとけ治る。ああ、三刀流黒上大竜馬。こいつ強えな。いや
スネークマンゴムゴムのキングコブラ。誰か早、大丈夫、これでみんな直せる。ギャッ、スネークマンゴムゴムのキングコブラ。お、俺から行く。必殺ニトドクロ爆発だ。三刀流奥義一大三千大戦。医者、医者を呼んでくれ。こいつ強えな。ギャッフォース、ゴムゴムのつけるとするか。三刀流極上大竜巻。お前を倒す三段はつけ必殺ニトドクロ爆発だ。アームポイント黒点ダイヤモンド。切り方をつけるとするか。三刀流極上大竜巻。あお、やつが落ちたぞ。やるなら今しか。ルフィ、おとどめば。お、俺から行く。必殺ニトドクロ爆発だ。医者をホームポイント、確保エルフ。うわっ、いって。うわっ、よし行くか。一刀流いよいし、シッソンソン。お前を倒す三段はつけてきた。ゴムゴムのキングコブラ。
三刀流奥義一大三千大戦。俺から行く。必殺ミドダクロ爆発だ。言ってなんかいねえぞ。ホームポイント確保エルフ。行くぞ。オープン。援護は待つ。必殺ゴムゴムだ。火炎ミスト無機。侵害がありそうだ。消えたわ。腹減ったな。ありがとう。ちょっぶっ飛ばしてやる。いやスネークマンゴムゴムのなんてことだ。神の息吹の明かりが消えた。手間暇かけた計画だったんだぜ、ルフィ。まだだ。まだ手はある。この世界にはまだ神の息吹のような古代の遺物があるはずだ。そいつを探し出せば俺はもう一度やり直せる。海岸がサニーが危ねえ。ルビー、俺はここに残る。みんなはサニーを守れ。俺にはまだやることがある。おう。そうだな、いいこと思いついたよ。ワフルドの嵐を乗り越えてなお無事だったお前の船、
ありゃ素晴らしい船だ。武装を追加すりゃ新世界の海も越えられそうだな。そこでだ、俺はサニー号をいただいていこうと。嬉しいぜルフィ、お前は最後まで役に立つ男だ。ふざけんじゃねえ、そんなの俺が許すわけねえだろ。そう言うだろうと思っていた。だが欲しいものは奪い取る、それが海賊の流儀だ。お前らに合わせてやってるだけさ。そうだな、じゃあ俺も今から海賊ってことにするかな。世界を滅ぼすついでに海軍も海賊も皆殺しにしてやる。あ、そうすると俺は海賊王ってことにならねえか。悪いなルフィ、世界を掌握するのは俺だ。本物も知らねえ奴が海賊を語るんじゃねえ。リムや俺たちの自由を奪うお前が王になれるわけねえだろ。何を言ってる。昔俺の邪魔をした海賊も言ってたぜ、思うがままに奪い取る、支配する、そうして世界の全てをその手に掴んだ者こそ海賊王と呼ばれるのだ。さて縁も竹縄、どちらが正しいか力で決めよう。それもまた海賊の流儀だろう。アディオ、お前は何も掴んでねえし、俺も何も渡さねえ。お前が海賊を語るなら海賊として受けて立ってやる。俺はこの力で全てを掴む、奪い取る。この世界には自由を奪う目に見えない大きな手がある。その腕がこの世を思いのままに操ってやがる。クソったれたこの世の断りってやつだ。俺は散々見てきたぜ、信じられるものなど何もないってことを。家族の印だって、お前の魂だって言ってたじゃねえか。それがお前の信じてるもんだろうが。俺は誰も信じねえ、この世の断りを変えてやる。徹底的に破壊し尽くし正しい世界を作り直す。悪いな、何も持たねえお前の拳は。俺の拳が軽いだと。俺は一人で夢を成し遂げる。仲間なんて初めから必要なかったんだ。だがそれでいい。仲間だ！ルフィー！
では。結局何もつかめなかったってわけか。くそ、こんなところで病気にやられちまうとはな。手足がしびれてまともに動かねえ。まあ、ポロロッカの記した航路だ。すぐに嵐は去るだろうぜ。あいつは航海士としての腕も抜群だからな。そういえばポロロッカはどこだ。世界政府の高官ともあろう方がせこい話をするものだ。なんだ、何を話している。公開処刑がお望みなんだろう。毒で弱らせてあるが殺しちゃいない。奴が最後の一人だ。大物だからな、慎重にもなるさ。俺は逃げた。いや、死にたかったのかもしれない。皮肉なことに俺は俺たちを追っていた海軍艦に引き上げられた。護送船から逃げ出した俺は手にした新聞の小さな記事に我が目を疑った。政府の役人がつまらねえ罪で処刑されたと書かれたその記事にはポロロッカの写真が添えられていた。俺たちの200年の苦しみも、あのクソ野郎の裏切りも、すべて誰かの手のひらの上で踊らされていただけのことだった。船は島の裏に退避させた。ただとっとと逃げねえと、ここも危ねえ。決着がついたのか。リム、お前元に戻ったのか。うそ。リム、いや待て、なんだか違う気もするぞ。瞳の色だ。リムちゃんは青かったが。そうね。どういうことだ。後で説明するわ。お前リムじゃねえのか。違うわ。でもあなたたちの知っているリムは大丈夫よ。銃撃は急所を外れていたから、キューブは光を失っていないわ。本当か。よかったなリム。なるほど、お前がリムの本体。あいつはお前のコピーってことか。さっきの戦いの中、神の息吹の動きを邪魔したのもお前なんだろう。そう、私が止めたの。でも結局神の息吹は自分を意のままに操ろうとする人を見限ってしまった。巫女である私も含めて。そう、世界はそれで終わるはずだった。だがこいつらの言う絆の力、俺がとっくの昔に捨てたその力は、世界を破壊するはずだった神の息吹をも叩き潰してみせた。折れるはずのなかった俺の信念もろともな。俺はお前たちの絆に負けたってことか。そうじゃねえ。リムとお前の絆がお前を止めたんだ。あなたの腕なら確実にリムの急所を打ち抜けたはず。意識して外したとしか思えないわ。さあな。
俺にもミスはある。お前には負けちまったが、俺は絶対に立ち止まらねえ。いつか必ず正しい世界を作り直す。お前には分からねえだろうが、俺は一人、俺の道を行くしかねえんだ。アディオ、お前は一人じゃねえぞ。いまいましい野郎だ、モンキーディールフィー。俺の一族の証だ。島に埋めるなり誰かにくれてやるなり好きにしてくれ。うるさい海軍にもう一度俺の力を見せつけてやるか。あいつとの思い出の場所、これ以上めちゃくちゃにされるのも尺だしな。お前、何してるんだ。おい、アディオ。バフルドを頼んだぜ。俺の家族の島だ。おい、アディオ。おい。この箱はリムなんだ。なんとかなんねえか。キューブには傷一つないわ。やはりアリオは分かっていたのかも。お前リムなんだな。そうよ、仲間思いで食いしん坊のルーティー。アディオは行ってしまったのね。あ、ほら、リム。ルビー、助けてくれて。ありがとう。神の息吹は破壊されたようだな。強大な力を持つ手駒が一つ消えた。あってはならない歴史は。そんなものブンブンと振り回してよく飽きないわ。趣味なのよ。修行だ。ふん、そんなに修行が好きならメモリアで強い敵と戦ってみる。もう十分よ。そうだ、俺たちは力を取り戻した。残念、お宝も手に入るのだけど。しかゾロ、ウソップ、サンジ君、みんなを呼んできて。冒険よ。この流れでどうすりゃそういう答えになるんだよ。本当に行くのかよ。もちろんよ。お宝のためならあんたたちの命をかけ自分の命をかけやがれ。
メモリアでこのキューブを黄色いキューブを見つければいいのか。見つけたらどうなるのかしら。それは見つければわかるわ。まさか見つけ出すのが修行ってことはねえだろうな。どう？やってみる？挑戦する気になったら話しかけて。